伊藤和隆昭和4年1月5日は、日本の管理、水産功労者。北海道庁初代水産課課長、北水協会初代会頭。北海道の水産業界の発展に尽力した。日本禁止同盟の発起人の一人で、副会長を務めた。旧姓は平野。陽名は徳松。翻訳家、推理作家の松本恵子の実父。 タレントの中川翔子は原尊にあたる。札幌バンドの内村、二戸部広井大島らと共に、ハリス宣教師の墓参り、伊藤は、後列左江戸に、商人、土木受け負い人の平野野十郎の4、男として生まれる。15歳の頃から、伊藤和隆と名乗る。明治13年に、札幌の学校第一期生として、卒業、開拓誌に採用された。 北海道庁が発足すると、初代水産課長に任せられた。明治17年に、水産団体である、北水協会を設立し、明治21年には、千歳に酒、け、マスフカ城を設置している。生涯の大半を行政に携わり、北海道庁を退職するまでの間、北海道の水産業界の発展に尽力した。前列は、中村国介。 後列は、左から平野八一、大島千代子、伊藤和隆、桜井町心左門くんだより、不可上創始者のご子孫来館有名タレントと酒の、意外なつながりファイが、中川商工オフィシャルブログ、平野野十郎日記では、妹だが、内田ろ日記では、娘とある。ありがとうございます。